ってしまいましたね。早いもので。気だテンションが高いみたい。あんまりなんか今回いや分かったよ。ごめんね、なんか本当に、うん、いいかな。なんかいいんです別に。なんか M2 が鳥みたいだったから、鳥みたいなの感動があったんで。ね、持ってかれたよな、本当に M2 に。全然なんか次はちょっと踊れない。あ、そうだ、そうなんだよな。まあでもね、そのうち踊れそうな曲が来るんで、次は一旦落ち着いて今までの私たちの思い出を、そう、私と日高の朝は卒業してしまうので、私たちとのなくても思い出をちょっと思い出してもらって聞いてもらえれば思います。やるぞ、どんどんやる。君に伝えなくちゃいけない。
業する実感がわからなくて、いつも通りみたいなライブをしてしまって、どうしたらいいかわかんない。私はね、木田さんみたいで、さっきのシムとかみたいに派手なことはできないんですけど、地道に、いや、そうですよ、謙遜にさらす、まあ、できないんですけど、できないなりに楽しい曲をやって、今日は皆さんと楽しくお別れできたらなと思いました。最初、なんか、入って、最初のバンド組んで、なんか方向性の違いがすごくて、その話したい、その話したいの。じゃあ後でさせてあげるよ。え、今する？いい、今したい？目がしていや、この方向性が違う話は気軽にしてもらった方がいいかな。方向性が違って、めいちゃんとおなんちゃんっていう人が、おやんちゃんっていう人がいて、で、あと私とマナとそこ2人みたいな感じで、結構すごいあれだったんですよ。今のなんか多分4年生の時とか3年生の時とかしか見てない人は多分分かんないと思うんですけど、マジでメイのことはクソ嫌いみたいな、クソメイって呼んでたし、クソメイって呼んでた、いつも怖かった、本当に嫌いってなってたんだけど、あのね、互いにね、メイヘラだってことが分かってからは仲良くしております。分かり合えてよかったなと思って。だからなんか今みんな仲いい人たちが残っていますけれど、このまま仲良くが一緒に卒業してくださいね、皆さん。バシ休んで、休んでんじゃん。ギター休ませてんだ。ギターか。疲れたでした。疲れてたんだ。まあ、こんなヤババンドでも分かった、分かった、ボーナのエンジンがかかっちゃったまあね、卒業ライブっぽくないですけど、私たちなりにいい感じに卒業したいと思うので、じゃあ次が最後の曲になります。とっても踊れる暴れる曲なので、一緒に楽しみましょう。声出して
いやいや、声出して、ここで踊らなきゃ。ここで踊らなきゃ、いつ誰が踊るんだ。踊ろうぜ。じゃあ、ヤバイクリップハイプでした。ありがとうございました。やってるからな。
持ってきてんだろ。